そして憤りをそのままどっかに出すくだり、そんな劣等も葛藤もみんな持ってる、その理由は同じ。何でもかんでも欲しがる世界じゃない、また回る世界に飲まれてる、それも理由は同じ。膨らんだ妄想幻想思想をいやあれを探している。あれ何